大アンティル諸島の一大アンティル諸島を構成する島々大アンティル諸島は中央アメリカのカリブ海にある諸島。フロリダ半島及びバハマの南方、ユカタン半島の東方、小アンティル諸島の西方に位置する。北は大西洋に面している。カリブ海にある西インド諸島は大きさや位置からバハマ諸島、大アンティル諸島、小アンティル諸島の3つに大別される。 大アンティル諸島は4つの大きい島、すなわち、キューバ島、イスパニョーラ島、ジャマイカ島、プエルトリコ島及び付属する小島からなる。大アンティルの大は面積の大きさを表し、この4つの島だけで西インド諸島の全面積の約90%を占めている。地理的な近さから、ケーマン諸島も大アンティル諸島に含まれる。大アンティル諸島は、 比較的新しい珊瑚礁や火山島の多いショーア安ティル諸島とは異なり、大陸から分かれた陸海の上に位置する。中央アメリカ大陸部と同様の地質的構造を、持ち、変岩、変魔岩などの変成岩、古い噴出岩などからなる。キューバは一部の山脈を除いて、全体的に丘陵が広がる。ジャマイカ・エスパニオー・ラプエルトリコの山島は、山脈が連なり、特に、 ジャマイカとイスパニョーラには2000から3000メートル級の鉱山がそびえる。最高峰はイスパニョーラ島のドゥアルテ山である。また、プエルトリコの北には大西洋で最も深いプエルトリコ海溝がある。古くはタイの族が大アンキル諸島各地に住んでいたが、大航海時代以降ヨーロッパ諸国が進出して植民地とし、アフリカから奴隷を大勢連れてきて、鉱山や農場を経営した。 また、大西洋を渡る航路のアメリカ側の玄関に位置しているため戦略的にも重要であり、中南米から本国へ高価な産物を運ぶスペイン船に対する海賊行為やアメリカ独立戦争時などにおける列強同士の海戦も行われた。ありがとうございます。